皆さんこんにちは、ドイちゃんです。今回のビデオはイル・ロンバルディア8月15日に開催されますが、そちらのレースのレースプレビューをお伝えしていきます。まあ、今回はねプレビューといった形とはちょっと異なっていて、まあ、レースが、ね、いつ開催され始めたのかみたいな話からねしていきたいんですが、初めてこのイル・ロンバルディアが開催されたのは1905年となっております。ロンバルディア州のコモ湖周辺を中心に、これリゾート地となりますが、素敵なね素晴らしいロケーションが広がっているわけですが、そんな素敵なロケーションの、地をですねメインに走り抜けるのがこのイル・ロンバルディア、1905年に始まっております。こちらのレースは最多優勝者がファウスト・コッピさん、皆さん知ってるかな。昔、まあ僕の世代だとギリギリ知ってる人が多いと思うんですけど、昔あのファーストコッピーっていうね名前がついた有名なねフレームがあって、僕もあの当時中学生の頃でしたけど乗っていたんですね。そんな、素敵なレーシングバイクも手掛けていたファーストコッピーさんがこのイル・ロンバルディア5回の最多優勝記録を持ってます。で、近年でね一番最後に優勝してたのが、これ、まあ、当たり前なんですけど去年の2019年バーケ・モリマ選手、トレック・セガフレードが、最後の、ね、優勝者として名前が上がっております。今回はですね、まあ、普段はこれ1年間いろんなクラシックを走ってきた中で、まあ、結構ね選手たちは疲れている状況下の中で行われるレースとして有名なんですが、そして、まあ、時期的にはね10月ということで、まあ、落ち葉のクラシック、まあ、秋に、ね、行われることもあって、まあ、葉っぱが、ね、落ちる季節のクラシックとして、まあ、落ち葉のクラシックとして、ね、まあ、行われておりました。今年はですねコロナの影響でその10月にですねレースを開催するのがスケジュール的に厳しいということで、時期がずらされて夏に開催、8月15日の、ね、もう夏真っ只かな時期に真っ只中な時期に行われるということで、まあ、選手たちはねすごく暑さに苦しめられるのかなということを考えられます。今回は落ち葉のクラシックからねもう青葉のクラシックと変更される形になってますので、ぜひ皆さん見てほしいと思いますが、コースはですね先ほども言いましたがコモ湖中心に、コモ湖の周りをですね中心としたコースレイアウトとなっていて、まあ、リゾート地ということで、まあ、素晴らしい、まあ、景色もですね、まあ、見てて、まあ、すごい綺麗なロケーションの中を走るということで、今回はね落ち葉のクラシックから青葉のクラシックになってますから、また違ったねイル・ロンバルディアの姿がですね皆さんの、お茶の前、携帯のスクリーンへですねお届けできることがすごく楽しみなんですが、コースの最大の見どころとしては、ムーロデソルマーノ、最大 27% の勾配を含む、7キロの上り、結構ね7キロ上りっていうとクラシックレースだとあまりねない長さのね、上りとなっていて、まあ、クラシックレースといえばね結構パンチ力のあるパワーのある、選手が活躍するイメージがあると思いますが、今回ですねこれ、こういったムーロデソルマーノの上りであったりとか、まあ、結構長い上りがですね多く登場することによって選手たちはすごくですね苦しめられるわけですが、クライマーの選手がより多く活躍するレースとして有名なレースがこのイル・ロンバルディアとなっております。先ほどね、まあ、コモ湖周辺、ね、の中、まあ、コモ湖周辺を中心としたコースレイアウトになってますよって話をしたんですが、全体的なねこれコースレイアウトの紹介もしておきたいと思います。スタート地点はですねベルガモ、ミラノ近郊の小さな町となります。そこをスタートしてですねコモにゴールするわけですが、総距離ですね243キロ、まあまあこれクラシックレースとしてはまあ普通かなと、まあ皆さんにとってはね243キロもレースするのかよっていうね話になっちゃうと思うんですが、結構ね比較的これクラシックレースの中では距離が短い方となっております。その中にはですねこれ上りが5個組み込まれております。コルレ・デ・ガルド、そしてコルレ・ブリアンツァ、マドンナ・デ・ギザルロ、ギザルロ教会で有名な上りですね、そしてコルディ・ソルマーノ、チェビリオ・サン・フェルモ・デ・ラ・バッタリア、はい、ちゃんと言えました。このね、まあ、チェビリオとサン・フェルモ・デ・ラ・バッタリア、ここで結構例年あの勝負が起こるわけですよ。あのティボ・ピノとか、ヴィンセンツ・ニーバリとかね、やっぱりここで攻撃を仕掛けて、まあ、下りを一気に駆け抜けてゴールに
一人でね、逃げ切り勝利を飾るという、まあ、勝負で、勝負のセオリーが、かなり、こう、ヒル・ロンバルディアというレースにおいては、多くね、見受けられます。まあ、実際にはピュアクライマーがね、多く、まあ、活躍するということで、まあ、こういったね、コースレイアウトをうまく活かした、レース展開を組み立ててくる選手たち、まあ、かなりね、普段のクラシックレースなんですが、クライマーの選手が多く活躍するのでちょっとね違和感を感じる方もいらっしゃると思うんですが、これはこれでね、上りの選手たちが活躍するワンデーレースとしては最高峰と、5大モニュメントに入るレースでもありますので、ぜひですね、これレース大きいレースビッグレースに注目している方はですね、必ず見るようにした方がいいかなというふうに思います。僕からもですね、お勧めさせていただきたいと思います。さて皆さん、いかがだったでしょうか。これイル・ロンバルディアね、落ち葉のクラシックから青葉のクラシックへと移ってですね、選手たちは灼熱の中を、この珍しいですよね、今までは落ち葉のクラシックとして10月に行われていたこのイル・ロンバルディア、珍しく8月に開催されるということで、今までにない素敵なね、イル・ロンバルディアの光景が見られると思います。ぜひですね、レース好きの方、またはね、初めてレース見る方もですね、楽しんでいただけるように、レースパス等でもね、もっともっと濃い情報をですね、載せてというか、喋りながらですね、皆さんとライブストリーミング観戦しながら楽しめるようにしていきたいと思います。今回もですね、イル・ロンバルディアレースプレビューご覧いただきありがとうございました。ためになったと思っていただけたら、ぜひともグッドボタン、そしてチャンネル登録お願いいたします。それでは皆さん、次のビデオでお会いしましょう。さよなら、バイバイ。